んてそう3個ずつ。まだつけるうん当たりよあいいかな。ちょうどよかった。ズボンの破けの入ってない。
上ぐらいまでしか入っとらんけん、その破け入っとらん。時もいらん。食べる？姉ちゃんとお母さんに焼く。食べんじ誰？よ、ご飯食べるときに。落ち着けて。こっち。ゃん。つるつるして。つるつる。
こが向こうが冷えトガンって知ってるいいと思う。うっせえね。使わない。今日使わないから。